ネル登録者数4000人、自腹で商品用意してプレゼントキャンペーン、サクッと始めます。ええ、不本意ながらチャンネル登録者数が4000人を超えてしまいました。不本意なのかよ。最初は身内向けのビデオログでしかなかったこのチャンネル、いつからかお小遣いもいただけるようになり、いつからかドローンのネタばかりになりました。息子が学校でお前の父ちゃん YouTuber といじめられることもあったとか。はい、たまにダメ出しもいただきます。子供目線は相変わらず厳しいです。まあ実際ジゾマルチャンネルはそんなに面白くないから。ええ、一番再生数があるのはポケモン GO 言えるかなの80万再生、それ以外はクソですよ。となると今回プレゼントキャンペーンで用意すべきはポケモングッズなのでしょうね。ジゾマエ、ポケモングッズ何も持ってないじゃん。は、そうでした。個体値 100% ルギアとかどうですかね。交換ですし、渡したら個体値変わる。意味ないですね。しょうがない、これまでレビューしたものとか放出しましょうか。それが無難。というわけでレビューを終えたドローンをこのチャンネルをご覧になっている方にサクッとプレゼントすることにします。何気に私ドローン以外のものもレビューとかしているわけですが、自慢にもならんぞ。そちらもいくつかプレゼントします。ご飯ゲーム系ですね。あとガジェット系も用意します。まあ基本的にもらってもそんなに嬉しくないものばかりかも。今度こそ干されるぞ。応募方法プリーズ。この動画を最後までご覧いただき、それを証明できるようスクショを撮ってください。私はこの動画へのリンクをツイッターに投稿していますので、そちらにスクショを添えてメンションしてください。締め切りは2020年12月16日とします。抽選アプリを使って公平に抽選します。あと当選確率を上げるための方法を用意します。この動画の下のところに拍手を送るってあるじゃないですか。ありますね。それ発動した人には当選確率をアップさせます。その際は Twitter と YouTube のアカウントの紐付けができるようメンションしてください。面倒くさいな。それとこれ大事、着払いでお送りするつもりですので送料はご負担いただきます。何ですかそれ。もしも当選して送られてきたものが送料分の価値がなかったらどうするんですか。そうならないようそれなりに選ぶなり抱き合わせるなりしようと思います。大丈夫なのかな。まあ変なものが届いても怒らないでほしいですね。あともう一つ。はい。もし仮にこの動画の再生数が締め切りまでに4000回を超えた場合。超えるんですか。ありえない。超えた場合プレイステーション4を1名にプレゼントします。5じゃないのかよ。用意していたドローンの方が高いやつもある気がするんですが。そうかもしれませんね。まあそんな感じでサクッと応募いただけたらと思っています。これからもなるべく面白い動画が配信できるようなるべく頑張りたいと思います。なるべくいらないだろ。なるべくチャンネル登録、なるべくツイッターフォローをよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。